忘れちまったか、俺だよ、俺ハンバーグだよ、ハンバーグチーコラボでーす。バレてる、バレてる、ポーズでバレてますコラボでーす先輩でずっとお世話にはなってるんですけど、スタートライン的にはだから今から同時に立つみたいな感じですよ、パパとしてはね。なんなら私の方がちょっと先輩ですけどね、前回ありますから。私18年ぶりのパパなんですよ。2回目、18年ぶり。なんかスポーツ選手みたいな言い方してますけど、だいぶ長く、だいぶ長く活躍してました。でプラスバイクも乗られてる先輩なので、一緒にちょっとツーリングしながらお話しして、で最後は、まあ、ちょっとパパになるための訓練というか、そんなことやろうかなと思ってます。ご紹介します、ケイちゃんです。どうぞ。ケイちゃんがパパなのだ。おめでとうございます。いやハンバーグ師匠もね、はい、ちょっと何月でしたっけ、8月、うちは10月という感じになっております。まあ2ヶ月ちょっと先輩になりますが、同級生ということで、パパよろしくお願いします。よろしくお願いします。いやハンバーグパパの方からね、パパ、だからあの5月の下旬のねバーバーパパみたいな言い方するハンバーグパパでしょ。ハンバーグパパですね、ハンバーグ師匠チャンネルだから、はいはい、ありがとうございます。ハンバーグパパの方から5月の下旬にコラボしませんかっつって、あのオファーがあったんで、そうなんだ、オファーしました。ハンバーグパパの方からオファーがあったんで、はい、いやいや全然断る理由なんかございませんよっていうことで今回やってまいりました。しかもやっぱバイクの大先輩でございます。嫌なオンでしょ。ずっとこのオンなんですよ。バイクの大先輩ですからね、ハンバーグ師匠は。そうなんですよ、あのバイクでも山さんもね、実は買ってる、乗ってるとこ見たことある人もいると思うんですよ、あのマッコイさんの方のチャンネルでね。そうですね、でそれで一緒にツーリングしたことはなかったんで、一緒にどうですか、はい、っていうお話で、まずバイクいいですか、はい、紹介していただいて。そうですか、こちらでございます。はい、そうなんですよ。素晴らしい。もう本当ご覧の通りです。え、ご覧の通りの、はい、もう舐めるように写していただいて、はい、あとはもう自由に調べてください。調べてくださいって、ちょっと愛車なんだから、はい、説明してほしい。説明うんぬんかんぬんなんて、はい、もう詳しい方がたくさん見てらっしゃいますから、うん、何か私が喋ろうものなら、うん、違うんだろ、うん、ケイちゃんそこはって言われてしまうかもしれないんで、うん、ゆっくりとって皆さんで調べてください。調べてくださいじゃないのよ。おそらく知らないですよく知らないと思います。あのね、どうで経緯は何だったんでしょうか。はい、経緯はもともとマッコイの大親友でもあり、はい、うん、私も古くからの、はい、まあ、友人であります、はい、マーボーバイク買えよで、いや買うよで一回買わなかったり、はい、いろいろしていくうちに、はい、まあもう、うん、じゃあもういいのやってくださいと、もう糸目をつけないと、あ、もうガツンと言ってやってくださいっつって、はい、色だけ一応なんかもう赤っぽく赤と黒で、そこにちょっと白を入れてみたいなことを言ったら、これが色のリクエストはしたんですね。色のリクエストをしたらこれが出来上がった。まあダイナーなんですよね。ダイナーだから、私のと一緒ですよね。親戚です、うん、あ、親戚なんですか、はい、私のもローライダーなんで。ローライダーダイナーシリーズ。ああ、なるほど、昨年ですかね、はい、昨年の年末、まあ、秋ぐらいですか、うん、で出来上がった。この曲線もこだわりで、ガツンといくのをグリーンと回してどうするみたいなのもいろいろ、そうなんだ、はい、こだわった人たちが、うん、これにしよう、あれにしようっていうのを私が、うん、うん、そうだねっつって、それはこっちがいいだろうとか、うん、あ、キャブか、キャブっていうの、インジェクションじゃなくて、うん、そんなにみんな詳しく喋るのこの番組、ね、これど壊れちゃった先輩のやつこう、なんか閉まらなくちゃった。それやどうやって、まあ、でも今いいじゃないですかこれ。痛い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 、どうすることすんだよ。でも今このままで痛いって言ったからそれやったら痛いで入ってなかった。どうしようか、ちょっとハンバーグやってこ、痛いって言ったからそうそうして、ハンドル変わってるでしょ、う
そうなんです。なんかこだわりを。あ、本当だ。ブレンポだね。これはもう元々ない。ないやつ全部。ないのつけたんだ。はい、これつけて、もうこれはもう私がやっぱあった方がいろいろちょっと荷物パッと乗せれるしっていうので、うん、でシートも変えてるし、シートも変えて、でマフラーも変えてるでしょ、はい、でホイールも変えて、でホイールも変えてですね、ホイールも変えて、だからサスっていうのかな、この辺も全部サスも変えてるんだ、はい、中も変えてるってことですか、ね、中もいろいろ変えて、でここもこんなカーボンのやつじゃないですもんね、はい、だからね、ここだけ随分レーシーな感じですね、うん、まあライトもすごいすごい LED、こんな LED になってんだ、うん、今ね、今だからこれですよ、おーすげえ、ちょっと、うん、トンボをイメージしてるところが、トンボ、やっぱりパラダイスドラゴンフライ、ドラゴンフライね、極楽トンボというところもあるんで、本当だ、それをやっぱり麻婆がなんとなく、ちょっとヘルメット今日ね、ちょっと別の持ってきちゃって、あー、ヘルメットもこのカラーのリングあるの、そうなんです、全く一緒なの、だから目がいっぱいあるってことですか、そうそう、あー、まあ、どうなんだ、うん、まあ、トンボなんか、それはあれかもしれないけどトンボの目に合わせてこの目がいっぱいあるかどうかはちょっと俺もそこまでは、そうなんですよ、だからトンボが目がこうあるでしょ、グリグリあん中にいっぱいあるんですよ、それに合わせてやっぱりこの急に遠くをトンボだからこれにしようっていうふうに、まあ、麻婆に言ってしたわけです、これいくつですか、排気量1580ぐらい、いや1000、いくつだったかな、1500ぐらい、ちょっと見ます、何にも知らないな遠いな、距離が、距離遠いな、ハンバーグ、これ貸してやるよ、どこに書いてあるんですか、ちょっと俺も1500、1.54、あ、1540、いいですか、音聞かせてもらう、どうぞ、かけちゃっていいですか、どうぞ、くるっと回っちゃって、回っちゃっていいから。すごいですよね。うん。一応言っときますけど、はい、今年、はい、初乗りです。でも今日近いんで、はい、そんなに困らないと思います。ああ、そうですか。でもちょっとぐるり回りますけど、それは行きましょうよ、せっかくなんで。ツーリングして、でもなんかトークしながら、うん、でパパさん体験しに行きますんで。おお、パパさん体験。はい。パパさん体験しに行けるところがあるんですね。あるんですよ。でもね、うん、言ったらハンバーグはもうパパさん体験をしてるわけでしょ。それがね、そういう話よくなるんですけど、うん、本当に覚えてないんですよ。本当に覚えてないって、それは前菜にも怒られるところじゃないですか。そういうのって何にも覚えてないってどういうことになる。もちろんおむつ変えたりとか、うん、ミルクあげたりとか、うん、お湯つけたりとかやった記憶はあるんですけど、うんうん、さあどうだったって言われると分からないです、うん、もう一回やってみないと。なるほど、楽しみ。俺楽しみです、すごい。もう随分、いや楽しみよ俺。メディケートならやめてくださいよ楽しみじゃない、楽しみよ、やめてくださいよ、楽しみ、すごい楽しみ。本当、はい、いや、嘘つけない人、いやだからね、不安なんですね、分かんないじゃん。そうそう、怖いとちょっと不安なんですよね。そうそう、だから新米っぽい人にも一応聞くの、どうだった、ああだったって聞くけど、まあふわっとした回答をする人間もいれば、うん、とにかく、ね、奥さんの言うことを聞いとくのが一番だよっていう人もいるじゃない、うん、まあそれぞれ家庭のね、うん、やり方があるから、だからそうだね、楽しみは楽しみですけど、うん、なんせ、ね、いやけどってつけちゃダメですよ、楽しみですでもいいです、楽しみだね今から、私がよく行くツーリングコース通りがてら
目的地向かいますんで。オッケー、安全運転でお願いします。行きましょう。ちょっと何言ってるか聞こえなかったんですけどあれでーすって。行きましょう。あ、行きましょうって言ったんだ。いいんじゃないこれ。まさかな、ジュンとこうやってツーリングできるとはね。本当です、本当ですね。出会った時はバイク乗ってないですからね、お互い。本当よ。あれ、大型も山さんいつ撮ったんですか。いや、俺はね、はい、39かな。あ、38から39にかけて撮ったのかな、宮崎で。お休みしてる期間に。あの時期ね。そう、一気にいろんなもの撮りましたよ。うん。何撮ったんですか。あとは何、牽引とか大型とか。あ、そうなんすか。そうそう、船もね。はい。あ、船も。うん。すごい。山さんは俺が吉本の頃に学芸大学住んでた頃に、山さんも学大に住んでて、そこにインパクトの増本さんという方が俺すごい世話になってて。そうだな、インパクトの増本な。そうです。で、増本さんのもう俺は金魚の糞みたいにくっつき歩いてて、うん、遊んでもらって飯食わしてもらってたんですよ。で、そこに山さんが上軍団山本があったんですね。マスモトは俺が学大に住んでるから学大に引っ越してきたのよ。そうなんだ。そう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 。それこそインパクト3人組で石原っていうのもいるんだけど、はいはい、その石原が今だからね、作家として大作家になって大先生に、ね、なってね、うん、スマスマとか、そう、うん、そう、うちのガヤとかあの辺も全部やってたね。ただ俺は軍団員の最下層一番下っ端だったから、その山さんが認識してるかどうかも分かんないからですよ。いやだから、あれ軍団っていうわけじゃないんだけど、なんか一応みんなこう飯食ったりしてるのが、はい、そうそう、その後に軍団だっていうふうに言われただけで。だから正月とかはなんか集まって新年会をやるんですけど、まあ俺もそこには顔を出してたんですけど、そこに淳さんとかワッキー、庄司、うん、遠藤さんなどなどですかね。そうだね。だから名古屋から来たてぐらいの時だもんね、あれね。そうです、そうです、そうです。あ、ほんで学大の家に遊びに行かしてもらって、でそれがワールドカップ初出場の日だったんですよ。そうだな、はい、だから野人岡野がゴール決めた。あ、でワールドカップ決まって岡田監督で、それを山さんの学大の家で見てたんですよ、みんなで。確かね、めちゃくちゃ覚えてる。で、それを経て山さんが学大いなくなっちゃったんですよね。晴海の方に引っ越したんですよ。晴海だ、そうだ、晴海のタワマンに行っちゃったんですよ。そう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 、晴海にね。で、10月だからもうお腹もでも割と大きいんじゃないですか、奥さんも。いや今ね、いやだけどなんかそんな周りの同じぐらいの人よりはあんま目立たないかな。そうなんだ。じゃあこっから大きくなるんですかね。うん、うちの奥さんもここ2ヶ月ぐらいやっぱ張ってきたの。ああ、今はもうしっかり妊婦さんですよ。ああ、じゃあこっからなんだね。そっからですね。うん、だって、順が8月 ?8 月の4日予定ですけど、まあまだずれると思いますけど、わかんないです、まだ。じゃあ10月の中旬ですかね、一応。同級生だって、すごい。いやー、同級生だよ。いや、本当ですよ。だからまあ、運動会にはちょっと無様な走り方はできないなと思ってんだよね。運動会どうします、マジで。いや、運動会やっぱりそれは運動会やばいよ。カーブでこけてるわけにいかないでしょ。スタートダッシュで、スタートダッシュでこけてたら恥ずかしいでしょう。まあね、だからそのためにもやっぱり今体を作り出しましたよ。ジム行ってますもんね。そう、一応ジムはね、
でもあの軍団山本に聞いたら子育てのいろはいろいろ分かるんじゃないですか。みんないるでしょ、いっぱい。そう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 、だから一番近くでアツシかな、アツシが7歳と4歳とかそんな感じかな。へえ、2人いるんだ。庄司が3人かな。うわすげえ、ミキティ3人も産んでんだ。ああ、なんかそうだね、3人。あれ遠藤さんとこは、遠藤は男の子が2人で、あの前のが1人、もうそれでかいよ、21とかかな。ああ21、ああ、もうでかいよね、上は。そうか、20歳かな、もうそんな感じ。だってうちも前の子と今あの娘が18ですもん、もう高3です。18なんてもうすぐ社会人だもんね。いやいや、でも純もやっぱり出会ってんね。なんかいろんな人がさ、はい、そのバイクの文句言う人いっぱいいたでしょ歴代。そうそう、軒並み謹慎するっていうやつね。ああ、で俺はねやっぱその色好きだよ、そのそれ系で。やっぱ山さんは一回謹慎経てるからいい、なるほどね、うん、謹慎開けたらよく見えるってことなのかな。よく見えるんじゃないですかね。2013年にだから買ったってことでしょ、純は。そうです。だ俺があの高野山のお寺さんに行ってる頃だいやでもそれ経て、まあ結婚も驚いたし、いやまあ子供が生まれるっていうのはやっぱすごいよな。全て血となり肉となるよ。それでもなんか準備とかもうしてるんですか。いやだからね、うん、まさに明日明後日で、はい、ちょっとばかしその荷物の整理をして、はあはあ、あの西野の方の実家が、うん、静岡県の伊東だから。あ、そうですか。そっちにね持ってこうとしてんのよ。西野のとこのご両親っておいくつでしたっけ。だからお父さんが6個下でお母さんが3つ下うわーすげえ、うわー最高、来たねー、うわー気持ちいい。なかったからね、東京グレートブリッジって。これね、東京来たての頃なんて。だってもう山さん東京来て十何年ですか。30年ぐらいですか。いやだって俺平成元年からだもん。だから30何年、56年東京出てきて最初だから何でしたっけ、ボートビルショーでしたっけ。そうそう、東京ボートビルショーで加藤と会う。うわー、そうか。3人で極楽とんぼトリオでやってたんだもん。え？でトリオでやったけど1人が劇団に残って、はい、うんうん、で俺ら2人がもう出るぞっつって吉本に行く。はい、それでバッタモンクラブ入るんでしたっけ。え？それで吉本のバッタモンクラブでしたっけ。そうそうそう、バッタモンクラブね。NSC ができる前ですもんね。 NSC ができる前だから大阪でいう多分6期とか7期ぐらいなんかな。7期ぐらいの頃かな。この間誠治さんと対談してたんですけど、千原さんってだから同期のような、あの養成所の頃俺らはもう出てたとか、なんかその辺がもうよくわからないのよ。そうか、で板踏んだのが早かったんですね。そうだね、デビューが。でまあまあまあそうなんだよね。俺らは別に養成期間なくもう、あ、そうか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 、板の上踏んだから。
だから敬語なのか敬語じゃないのかよくわかんない感じの言葉遣いになっちゃうんだよね。へー。でその後輩がインパクトさんですか。だからね、インパクトはね、もう同期みたいな感じかな。俺らが入った時にはなんかよそでやってたのかな。そうなんだ。まあそれが吉本来たから。ハンバーグ師匠のチャンネル、これ前半ということなんで今日コラボですんで、この後ケイチョンチャンネルに引き継ぎますんで皆さんケイチョンチャンネルの方見てね。よろしく。ハンバーグ師匠 YouTube チャンネル最後までご覧いただきありがとう、いやありがちゅう。チャンネル登録よろにくね。ハンバーグ。